前回のカズクラ、エンドラも倒し一息ついているカズさん。じゃあカズさん、一つだけここ残りがあった。そう、白米だ。裏倉で探してるんだけど、やっぱり見つからない。ここは一つモニュメント作ったらどうだ。そんなわけで羊毛を使って白米を完全再現。よし、これを元に白米戻ってきてくれるといいな。はい、どうもこんばんは、カズクラでございます。いやもうね、分かってる、カズクラの建築能力の高さ分かってる分かってる。うん、改めてすごいと思った。やっぱカズクラは建築なんだよな。ほんで本日はもうせっかく前なんか変な洞窟見つけちゃったから、ちょっとそこを潜りに行こうかななんか考えてるんだけど、装備だよな。ちょっと実は試したいことあるんだよ。いやみんなも知ってると思うけど、あ、米でもあった、米でも。武田なんだろう、ヤマトさん、タイワさん、まあいいや、ハードではなくハーゲでやんじゃないんですか。ちょっと意味がわかんないな。ハードモードね。ハーゲじゃないよ、難易度ハード。いや実はシーズン2ってこともあり、やっぱね、あの自分に厳しくしたいわけですよ。だからハードモードでやっております。多分敵とか強くなってると思うんだけども、体力とかどうなんだろう。ほんで実はね、すごい武器がね存在したりするんですけど、ちょっと今からねそれ作りに行ってみましょうか。天空トラップタワーの方に参りましょう。あっちの方で、でも今レベルちょっと少ねえんだけど、上げるか、レベル上げちゃいますか。あ、このゾンちゃん倒して上げちゃいますか。なんかここでちょっとお留守番しててね。よいしょ、さあレッツラゴー。あー、そういえば早くここもねレールつなげておきたいよね。なんでいつもこんなね歩いて登ってんだろう。レールつなげればもうちょっと楽になるのにな。鉄が足んね。いや鉄が足りてないよ、鉄が。いやもっともっと頑張らないといけない。やってきたぞ。そしてまさか夜か。あー、よく寝たー。ならちょっとね、まだエンチャレベルが足りないのでちょっと上げてくるわ。今全体的にモンスターが湧かないモードだよね。水流れてて、オッケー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 。オン。よし、今でいけるはずだ。ちょっと降ります。あ、そんで視聴者さんからアドバイスあったの忘れた。ハーフブロックないかな。あったるあったるあったる。この上にハーフブロックを置いて、あ、もうこんでいいのかな。これだったら絶対見つからないみたいな感じの米があったからさ、なんか前なんか変に爆発するときあったんだよね。ちょっと上げさせていただきますか。おいよおいよ。確かにこれだったら安心だわ。いいよ、この周りのやつもいらないってことか。こういうことね、こういうこと。いよいよ、今のところ10レベル。まあ、ちょっと気長に待ちますか。ほら落ちてきなさい、落ちて。ちなみに、あれ俺ダイヤモンド残りとかってあっちの村の方に置いたのかな。これだよな、ダイヤモンドの残り村の方だこれ。待って、どうしようどうしよう。はい、とりあえず今できる必要最低限のとこまでレベルだけ上げとこうか。あ、そうだ、下手にアイテムが飛び散ること考えると、ある意味ね少し閉じ気味にしといた方がいいのかな、これ本当は。ほんでいいのか。よし、ちょっとモンスターがたまるまで小読み行こう。ノンサンジラブさんね。宮崎住みの27歳女子です。エンドラ討伐おめでとうございます。さすがカズさん、惚れ惚れしました。いやー嬉しいなー、惚れ惚れしたか、ありがとうございます。いやほんとみんなのコメが嬉しくって。ん、なんだ、別のコメが来ているだと。安藤龍斗さん、なんかカズさん女子のコメント中心に見てない。いやそんなことないっすよ、そんなこと。いや、な、分かった、男子米くれ。多分女子の方、女子ですっていう米がね目立つからだと思うんですよ。な、俺13歳男子ですとかさ、27歳男子ですとか言ったら普通に使うからね。他のその内容さえ面白ければ、うん、いやもうぜひぜひコメントをよろしくお願いします。よーし、31までなった、こんなもんでいいだろう。かかり具合は、あー大丈夫大丈夫、いい感じいい感じ。ではスイッチオフにして、
カズビンも浴びせますか。カズビンもおよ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 あいだ、なに、今なんか刺さった。なんだ、よし、成仏したか。ちょっと大遊び持ってくる。よいしょ。あーよく寝た。本当ちょこちょいなんだから。カズクラはダイヤ置いてないよね。ないよね。どこ置いたんだろう。俺見てきます。待っておれ待っておれ。よいしょよいしょ。どこ置いたっけこんなか。違うよな。いやここにダイヤないよな。どこ。あった。なぜにこんな場所に。まあいいや、作っていこう。いや武器鍛冶屋さんがいないからね、これ作れないよ。おの、よし、もうこんで OK。 貴重品だからこんなか預けておこうかな。ほんでまた戻るよ、天空トラップタワーまでなかなか研修いけねえな。もし行きます。ダイヤの音も鍛えるぞ。悪いに頑張るぞ。待っててくれやす。行ってくるでやんす。やっと着いたぜ。さあならエンチャンタイムいっか。一発で決めろ。幸運さん、あ、もう一発 OK。 効率強化も付けした。ありがとうございます。まだもう一エンチャンいけるの。火属性、いや、いらんやろ。でもやっちゃった。なんかこの中に大切な本は入れて、さらにね、最強のやつにしてやろうかな。耐久3もつけて効率強化もつけてみようか。いきます。これに、効率強化つけると効率強化5。いける？もう1エンチャン。いけたー。ほんで、耐久さんの最強のやつ。待て。でも、俺が本当に作りたいの違うぞ。じゃん。今回これだ。アンデッド特攻のレベル5。これを作りたかったの、レベル5を先につけよう。いくよ。できたー。やべえのー。これつけっかな、耐久さんは。あ、いける。待って。毛ゾンビキラーの斧。オッケー。えげつないのができてしまいました。こんな感じ預けておこうかな。これ毛の斧の方は、いや、えげつない。ほんで実はこれ剣より強いんですね、この斧って。だからこれハードモードであってもゾンビを一撃でやれるかどうか、ちょっとそれの方見に行きたいなと思います。あ、ちなみにいろんな服あんな。ここで装備整えとくか。ボディとかも結構あるし、ボディにズボン全部揃うぞ。そして靴までも最強装備でございます。ではいざ行かん、冒険へ。ていうかネザーの世界まず見に行きたいな。ゾンビよりネザーだよな。普通あのピックマンって子がね怒ってくるんだけど、これだったらなんとかなるかもしんない。エグちゃん、はいよ。ネザーの世界に行くぞ。ゾンビなんて弱っちゃろいね。やっぱりネザーじゃないといけねえぜ。ただいま。よいしょよいしょよいしょ。行ってきます。よいしょ。ふぅ、また来てしまった。いねえか。ではちょっとあのピックマンおじさんに手を出してみよう。これで一撃でやれなかったらみんなはお怒りモードでカズクラをやられる。ではいざ参らん。おお、ジャンプ斬りだったな。一撃だ。普通に斬りは。いくよ。マジっすか、この強さ。ハードであってもいけますか。やばい、やべ、強いぞこれ。いや、毛ゾンビキラーのやばいっしょこれ。ちょっと待って、うちゾンちゃんどうなんだ。ゾンちゃんは、あ、夜になったちょうど良いわ。相手してやろう。さあ、かかってくるがよい。ゾンビどもよ、私にかかってくるがよい。神社、そうだ、神社作らないと。神社任せろ。その前にゾンちゃんだ。さあ、ゾンちゃんよ、出てくるがよい。来たか。早速来よったか。アーメン。強っ。他は？あ、雲は普通なんだよな。雲はゾンビ系列じゃねえから。あ、でも人間。お、なんか臭い。思った以上に出てこねえんだけど、何やってんだみんな。あ、クリちゃんだ。こんなところにクリちゃんちゃん。あっぽ、なんかの視界破ったなお前。あ、また来た。お前、どうだ。おお、こんなに装備に包まれてるやつでさえジャンプ切りじゃなかったらどうなるんだろう。痛い。はい。いや、もうやーべえの作ったわこれ。いやー、これはいい検証になった。あ、最後のスケさんいた。ほら、行くぞ。すべての攻撃を避けつつ。おや、オッケー。お前も、おや、
なもんだ。まったく大人を舐めるとこうなるんだぞ。おやおや、寝よう寝よう、もう寝よう、さっさと寝ましょう。よく寝た。はい、とまあ本日こんな感じで、わおい、終わりましょう。どっか行っちゃったな。いやー、実に強いもんができました。これでさらにね、冒険がしやすくなったんではないでしょうか。もうみんなももしよかったらね、アンデッドキラーだね、特にアンデッド特攻、うん、これの5レベル作ってみて、最強装備作ってみてくれ。ではまたそろそろ建築とかいろいろやっていかないとな。なあね、本日はこんな感じで終わりたいなと思います。またリクエストなどあったらぜひコメント欄によろしく。でイベント来る方はね、昨日とか言ってたけど、気をつけて来てください。それでは本日はこんなところで、またお会いしましょう。バイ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 キン。